ハクンやるレボー。嫌いなモンスターはギリネブラー。あんだよ。嫌いなモンスターはクルルヤック、とクルルヤック、それとクルルヤックルー。ランサーのスピカだ。クルルヤック相手に、息をつかますとかだっこ。とわあ、言わなくていいんだよそういうことは。ええー、なんで言わなきゃ誰も気づかねえわけだし。そうやって一生嘘ついたまま生きていくんだ。なんでそんな重い話になる？ガードダッシュ、アンカーレイジ、もうさすがに負けないぞ。動きもだいぶ把握できたからな。そりゃ9分も戦ってれば嫌でも動き理解できるでしょ。あ、今10分になった。私人生で初めて見たよ。クルルヤックと10分間戦ってるモンハン実況者。いい経験になったな。なめんなかす。ジェットガード、そのまま十字払い。あ、周りがだいぶ把握できたよ。全員一つ被弾してんじゃん。違う、今のは十字払いでヒルに取れると思ったんだよ。てかクルルヤックのくせになーんでこんなダサなんだよ、ふざけんなー。おつったからでは。新たな怪盗級クエストを入手しました。怪盗級クエストでは、こんな感じでクエストがドロップすることもあるんだよな。でもってこれがまた特別で、トーフィーのギルクエみたいな感じで様々なモンスターが出現するよ。現状俺たちが持ってるクエストは、コスプロギーとバルファルクとシャガルマガラだけ。ちっそすぎる。武器強化や装飾品作成のためにも、いろんなモンスターの等級クエストが欲しいところだ。全部武器。ならなおさらこんな場所で道草食ってる場合じゃないね。俺は一切道草食ってるつもりないんだがな。クルルヤック20分。わぁ、よかったな、下手くそで。あれでもコスプロギーの方が露骨にダメージ入るね。こいつ攻撃耐性貧弱だからな。確か40くらい通るぞ。通りすぎだろ。特性が通るだけでこんなに違うものなんだね。うっわ、飛び込み口で400ダメージ以上出るのか。なんだか装備売却される前を思い出すぞ。あの頃までとはいかなくても、てめえで核属性のランス1本くらいは作っておきたいところだ。手前とヘンショメルデナみたいに死ぬほど時間かかっちまう。クレーム回避。おお、攻撃発動した。30秒間攻撃力10上昇。しょぼすぎる。うわ、この毒ガードできねえのか。アンカーレイジ、でっかい盾あるんだからドッキリくらいしっかり防いどけよう。作業積めばいいじゃん。装飾品ねえんだよ。隠ればいいじゃん。ルリゲン足りねえんだよ。等級コインで交換すればいいじゃん。等級コインねえんだよ。わたの誰かさんのせいで。誰のせいやろな。コスプロギーの方ならサクサクっと枯れるんだけどな。クルルヤックには10分かかるのに、退化したドスプロギーは4分で倒せるのか。怪奇現象だろこれ。さーて、初の等級クエストの報酬は、等級コイン1枚。やはりレベル1だと手に入れられる報酬もしょっぱいな。だが本命はこっち、等級クエストの確保だ。なんかどれも微妙じゃない。まあ所詮は欲しいキクエだからな。確か等級クエって、受注したクエのプラスマイナス星2のクエストが入手できるんだっけ。大体そんな感じだった気がする。本当かどうかは知らん。てか忘れた。調べなよ。お、虫レイヤーと神さんだ。いらねえ。団体クエストじゃねえといかねえよ。制限時間あんだよ、制限時間。もうわがままだな。お前にだけは言われたくねえよ。あ、このバサルモス単体35分はなかなかいいのでは。そうそう、これこれ、こういうのを待ってたんだ。さあ即飯食べて出撃と行きたいところだが、その前に音の装備を作っておくぞ。前回現象メルデナ倒して少し素材を手に入れられたからな。今回は猫用の防具を作るんだね。猫はガルクと違ってサポート寄りの行動がメインだからな。武器より先に防具の方を作成しておくぞ。これで耐久力が上がって、前よりサポートしてくれる頻度が増えるかも。効果には個人差があります。うわ、全然ダメージ出ねえ。いくらなんでもこいつ硬すぎだろう。いや、さっき戦ったドスクロギーが柔らかすぎたのか。どっちもでしょ。ジェットガード、十字払い。いや、ダメだ、ランスとこいつの相性が悪すぎる。地道について削っていくしかなさそう。石を貫くなら3年って言葉もあるくらいだし。それを言うなら、石の上にも3年じゃないのか。そうとも言う。そうとしか言わねえんだよ。獲物に疲れが見えるな。今こそ攻撃な。密室はガッチガチだけど、動きはとろいから戦いやすい。それにクエストのレベルも低いからな。こんなんで苦戦するほど俺はやわじゃないぜ。こんちゃーん。さあ、いい気なに後ろから届かれたんだが、出来上がって殺してやる。バイバーイ。そういうでカチカチ密室ガン無視大ダメージ。時間短縮に繋がるからありがたい。というとでも思ったか、さすがに後ろからぶつかられたらビビるわ。てかあんなの食らってなんで生きていられるんだよ。ゲームにリアリティを求めてはいけない。何の怪盗級クエゲットできたか確認しないの。正直見せる価値もないゴミクエだったけど見る。じゃあ見なくていいかな。いや見てくれよ。なんだお前、どうしよう、反応に困る。すまん、俺が悪かった。だが収穫もあったぞ。ずーっと出てきてくれなかったディアブロスがとうとう出現。おお、本日出勤。こいつから核融の延髄を入手できれば、ランスにおける必須スキル、攻めの手霊発動に必要な手霊樹を作成できる。これはいけないねー。
これでようやくまともな火力スキルが積める可能性が生まれたわけだ。ここまで来て可能性なのが最高にクソ。まあアジで東急クエスト以外受けられない縛り込みすぎだろ。俺のせいで素材集めにも一苦労だぜ。まったく。ただ集めにくいならまだしも、今回は制限時間もあるからね。ただ運が悪かっただけじゃ済まされないのがヤバい。だからこそ速攻で肩をつけるぞ。アイリスアワーは短い時間で俯瞰すればモンスターが更新されないんだ。そういえばそんな仕様あったな。開幕召喚好きでそういう待機状態にして即勝利発令。開幕昇竜で大ダメージ。よし、ありがとなバルファルク。ここからはランスのターンだ。アンカーレイジ、ディアブロスの弱点特定は通り。サネランスとの相性は抜群。炎髄のためにも速攻王でぶっ倒してやる。ジェットガード回避。ジェットガードそのまま十字払い。出た、ランスっぽい動き。これだよこれ。やはり大型は動きが分かりやすくて助かるぞ。アンカーレイジそのまま突きを打ち込んでやるぜ。ガードダッシュ飛び込み武器。方向が来るよ。当然使う。ジェットガードそのまま十字払い。最高だ。いややっぱりランスってのはこうでなくっちゃね。気持ちよくなるならジェットガード連携一択っしょ。あれお前ランス嫌いじゃなかったのか。まだ大嫌いだけど何か無理がある。大丈夫安心してくれ。お前が本当はランス大好きってことくらいわかってるから。いやだから嫌い。隠す必要なんてないんだぞ。いや隠してるわけじゃなくて。わかったわかった、もうわかったから。いややっとわかってくれた。お前って本当にランス嫌いなんだな。さすがにショックだぞ。いやそっちのリアクションって、別に大嫌いってわけじゃないんだよ。でも嫌いなんだろ。いやいやいや、むしろ悪くないというか、100万周回って好きというか。聞きましたか皆さん、やっぱ好きなんすね。さーて、無事ディアちゃんを討伐できたというわけで、待ちに待ったハギ取りタイム、お目当ての炎髄は来るのでしょうか。え、すごい本当に来ちゃったんだけど、さすが私の激運。ちなみに報酬の方は、いや報酬でも来てるじゃん。あれちょっと待って、よく見たらもう一個来てない。圧倒的もん。おいおいマジかよ。一回行っただけで必要数集まるってマジか。これがマジなんですよ。ようやく、ほんとようやく、念願の装飾品作成が達成できたというわけか。この実況初の装飾品だね。あ、一応裏で作った白龍樹があるから初ではないんだが。どっちでも同じようなもんじゃろ。ねえねえこれ見てみて。うん。装飾品つけたらめっちゃそれっぽくなった。スキルレベルが高いのもあってか、強いお守り使ってるみたいな雰囲気出てるな。よく見るとカスだけど。とりあえずステージは作成できたことだし、武器の怪異強化の方にも手をつけていくぞ。怪異強化？怪異化素材を使うことで武器をさらに強化することができるんだ。例えば攻撃力を強化したいなら、怪異化素材を使って解放。そうすることによってスロットに装着可能となる。おお。今は素材不足で攻撃力プラス5が限界だが、最終的には攻撃力プラス20まで強化可能。しかも怪異スロットの拡張でも、武器が強化されるおまけ付きだ。え、強化されすぎじゃない？インフレってやつだ。許されない。怪異化素材は武器強化の際非常に重宝する。確か手芸樹を作るのにも必要じゃなかった？そうそうそうなんだよ。だが怪異化素材はモンスターによって落ちる素材が違うだろ？だからいろんな怪異モンスが出るクエストが欲しいんだよな。それはわかってるけど、なんでまた水没林に？クエストの舞台がここだからな。これってさ、手に入れたクソクエじゃん。こんなふざけたクエスト言ってる時間的余裕なんてないでしょ。うんでこんなクエ俺だって言いたくねえよ。ランクの高いクエストがこれしかねえんだわ。岩からいい感じのクエ出るまで粘ればいいじゃん。飽きた。いやあんな家庭だけの無機物殴り続ける身にもなってみろ。爽快感もねえし退屈なんだよ。編集者視点でも絵面地味なので避けてほしいです。ダメ。今回のターゲットが見えてきたな。サンブレイクのゴアちゃんと戦うのって久々じゃない？言われてみれば確かに。ダブルクロスではあんなに勝ってたのに。こいつサンブレイクから前足に弱速通らなくなったんだよ。昔はかなりの頻度で転んでくれたんだがな。要因はサンドバッグにしづらくなったってことでしょ？言い方が直球だなおい。ゴアってカプサンブレスがあるから、ランスと相性悪いイメージあるんだが。多段判定のやつだって？そうそれそれ。ガセイゴだけじゃ大きくのけぞる上に、位置取りによってジャスガの必要数も増えるから、ジャストガード、結構厄介なんだよな。あれ？対策とかあったりするの？試合でなんとかする。アンカーレイジ、内側に入って不正だ。右内側は判定が一発しかない。これはダブルクロスの時と同じだ。危ねえ、十字払い。いやダメージすっぽ。あ、焦ったぞ。ジャストガード、いきなり背後に回られるとびっくりするんだよ。とか言いながらジャスが決めまくってるけどね。一応ランサーだからな。だけにランスを使ってはいないというわけだ。ちょっと前まで飛び込み好きばっかりだったけど。うるせえよ。タオテは飛び込み好きでも、昇天好きでも、キツツキでもなんでもいいだろ。キツツキってなんだよ。キツツキか鳥類、キツツキ木。そういう話じゃねえよ。新たな怪異等級クエストを入手しました。キツツキってのは、飛び込み好きばっかり使うハンターの総称だ。へえ、そんなモンハン用語があるんだ知らなかった。今考えたからな。ぶっ飛ばしていい？ダメだ。デュエル開始。クリーンの相手はヤドカリさん。将軍ギザミナ。この子の弱点特定は雷。だが実は氷の通りも良かったりする。あ、そうなの？世界マジリーンに背後取られてたね。さっきから背後に回ってくるやつ多いなマジで。え、なんか急にこけたんだがどうしたこいつ。これ入れた人でクリーンとお見舞いしたのなぁ。事後報告。
く。いいぞ。正直将軍ギガにも苦手なブルーだからありがてえ。できればランスじゃなくストソーで戦わせてくれないか。作品飛び越えてますよ。アンファレディ。おお、ストーブにはなかなかいいダメージ入るじゃん。そこまで肉質が柔らかいってわけじゃないんだがな。やはり属性、属性は全てを解決する。今の方向は、あ、バランボルムが乱入してきてる。いつの間にこいついたんだ。あ、背景と同系色すぎてマジで気づかなかったぞ。ただでさえ影薄いのに。言いたい放題だなお前。こいつの投入めちゃくちゃ扱いやすいじゃねえか。さすがゴリラ。やーっとどのゲームでもゴリラは最強なんやなって。モンハンのゴリラと言ったら、ラージェンのイメージの方が強そうだがな。新たな怪異投球クエストを入手しました。俺がこの外連続狩猟をわざわざ選んだのにはもう一つ理由がある。え、何さ？モンスターを討伐する過程で投球クエストを入手できるからだ。あれでも投球クエって採取でも確率で落ちたよね。確かにそっちの方が効率は上だが、狩猟すれば当然素材も手に入る。外連続クエストは報酬が多い。そもそも採取特化装備を作る余裕がない。あと採取は性に合わん。最後の理由が9割くらい占めてそう。お肉物でダウンを奪うぞ。手を投げる。ゴマ油とヤドカリを倒してクエスト開始から大体16分が経過。結構押してるな。サクサクっと倒してしまいたいところだが、今までと違って今回は回避か答え。それに普段戦わない相手、超人的に時が邪魔で狙いが定まんねえよ。怒り状態になって腕に溶岩と苔をまとった。特に左腕の溶岩は要注意。バッハやられを付与してくるから気をつけて。今の装備でもバッハやられ中に攻撃食らったら余裕でそっちだよ。いやマジかよそれ。そういうことはクエスト行く前に言ってくれねえか。言っても対策のしようがないけど。ブブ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 。確かに言われたとこで防具強化できねえし、スキルで対策無理だし、結局気合でなんとかするしかないな。このチャンネルの気合ということが本来性高すぎる。待てば大抵なんとかなる。ブラック企業の非公開路。健康シートも気合でなんとかしたらどうだ。無理。防御へ近いよ。はぁ、このゴリラ本当に戦いづらいな。動きがもったりしてるせいでジャスガのタイミングがつかめん。フレーム回避。おお、攻撃発動した。ミニ戦つけてても攻撃って発動すんのかよ。へぇ、そんな仕様あるんだ知らなかった。アンカレイジ。かてぇ、弱点殴らねえとマジでダメージ飛んねえな。まだだ。何？いいぞ。逆転殴りまくれる決めちゃったラッキーなのでは。そのしびれはなってのは一体どこに仕掛けたんだ。あの罠にはまりましたよ。はぁ、あ、もう少しわかりやすい位置に設置してくれよ。あぁ、せっかくヤンザブローが引き作ってくれたのに。どういうこと言うんだ。最低だね。あ、罠効果切れた。早すぎだろ。よれ今6、7回くらいしか殴ってないんだが。はぁ、あ、お供も大変だね。できないハンターを持つと。おい、それどういう意味だ。こいつも後ろに回り込んでから殴るタイプかよ。アンカーレイジだ。ダーガランスの鉄壁の守りは崩せな。更新が発動しました。いやなんでだよ。もしかしなくてもこいつの叩きつけって多段判定なのでは。うわマジかよ。それにさっきからなんだか体が重いんだが。水星性やられのせいだね。さっきの攻撃でもらったやつ。いらないから返してきてくれ。無理に決まってんでしょ。こちらつまらぬものになりますが、お供特性の雷やられスタンになります。何は根を、歯には歯を、水やられには雷やられを。全然こいつが私にもわからん。属性やられってサンブレイクでだいぶ失礼したよな。ライブから敵も属性やられになる概念ができたし、受け入れやすい要素だったよね。今後の作品でも続投されたりしてな。全然あり。というわけでガランボルム無事討伐完了だ。お疲れ様。さすがに大連続狩猟となると結構疲れるぞ。てかクリアするのに16分もかかってるし。時間をかけた分の収穫があればいいんだが。聞かれてこれ。聖域琥珀がこんなに。聖域琥珀の宝石箱や。地味に開花した映画を入手できたのもでかいな。いいぞ。でも本命はこっからじゃない。お願いだ。とりあえず狩りやすいモンスターってくれ頼む。ディアブロスが2つに。合理弱点のエスピナスとバゼルリウスも。大当たりじゃねえか。制限時間25分のウロミドロに、団体爆撃機に、砂漠の暴君に、ナス。団体クエがこんなに、これは素材集めがはかどりそうだな。よくを言えばラージェン団体クエが周回用に欲しかったんだが。もう、ホレッツピカがただラージェン借りたいだけじゃないの？バレたか。俺だってたまには、好きなモンスの一つやった使ったっていいだろう。ダメ！怪異スロット拡張に必要なのは？怪異化した上血と降格。上血って確か、星2の怪異モンスが落とす素材じゃなかった？うわ、マジかよ。運力上血落とす上入手できてたりしないか？そんな都合の良い話あるわけもなく。なんで採取してクエスト集めなきゃなんねえんだよ。エリアクルルヤックカル？死んでもごめんだ。そもそもモンハンってモンスターカルゲームだと思うんですよ。採取が一番効率いいってなんかおかしいと思うんですよ。エリアワシラカル？死んでもごめんだ。なんだお前。よれ
や、覚悟を。覚悟を、氷結入手できるクエが、速攻で来てくれてよかったね。いやほんとだよ、ここで沼って時間ロスすんのが一番しょうもないからな。他武器の強化にも絶対必要だしね。ジャストガード、そのまま準備払い。星6とか星7の等級クエ周回しても、星2のクエストなんて落ちるわけないからな。しかもリオレイヤーが引っ付いてきたのはかなりラッキーだぞ。さすがでかい、V 破壊できる部分がそこそこあるから、クエスト抽選が発生しやすいんだ。あ、さすがミスってる。攻防にも筆の誤りってやつだ。それ自分から言うのめちゃくちゃダサいと思うよ。相方がもう少しいいやつだったらプレイが安定するんだがな。何それ、まるで私のせいでうまくいってないみたいな言い方じゃん。後味プレイの手間だけは一切してないよ。勝手に連星回して、勝手にマカレンキン回して、2300枚くらい等級コイン使っただけだもん。死刑。まあ妥当な判断だよね。そう思うならやんなよ。獲物に終わりが見えるな。今こそ捕獲の時な。さすがリオレイヤー、すっぽう貧弱だね。褒めてんのかそれ。まあこいつは頭部の肉質が小型モンスター並みに柔らかいからな。なんかすっげーダメージ出てるし、バシッと挑戦好きで決めちゃってくださいな。挑戦好き。リオレイヤー討伐完了だ。いたんだ。私めちゃくちゃ不安なんだけど。は？なな、何が不安なんだよ。いやもう声震えてんじゃん。画面の前の視聴者も思ってんだろ。四つ見はどう普段戦わないし苦戦するんやろなとか思ってんだろ。被害妄想が激しすぎる。まあ正直こいつの行動なんて1ミリも把握していない。だが、そういう相手に対しても、ランスなら華麗に戦えることを証明するのが俺の役目。正直1億もしや。なんでそんなこと言うの？言わなあんか急にこいつでかくなりやがった。四つ見はどうの特徴の一つだね。キャリア水を大量に飲み込んで腹部を大きくするの。わけがわからねえ。なんで弱点の腹を自分から狙いやすくするんだ。当然お腹を殴り続ければ、取り込んだものを吐き出しながら大ダウンが発生。こいつは回イカと大ダウンが別々になってるのか。めちゃくちゃ良心的だな。正直負ける未来が見えないぞ。どうしてこうナチュラルにクラブを立てるのだろうか。いい転がしとか、どんな時でも油断はしない。使えるものは素手で使うって、どこ行くねえ。あ、なんか踊りドロと鉢合わせちゃったっぽいよ。あ、おじけづいて逃げたわけじゃないのか。調子乗んなよカス。言い過ぎじゃない？アイガーン。あれ？攻撃だ踊りドロ。ちょっと待ってくれ。こいつめちゃくちゃ強くないか。バケモンかこいつ。四つ見はどうってそういうクソ雑魚なはずだろ。なんで敵に回したらこんなに強いんだよ。ちゃんと相手の行動見てる？見てるわけないだろ。なんでだよ。ちゃんと動きを見ればお前なんて雑魚なんだよ。おいこいつなんてひるんでねえんだ。やばい、このままだとページゼロで投入失敗しちまう。あぶねえ。え、なんでこんな隠した相手に苦戦してるんですか？黙れ。投入は成功したんだからいいだろ別に。終わりよければ素手でよしなんだよ。まあ大技でダウンが確定してるから大丈夫そうだけど、あれ水やられになってる。おい早くダウン取ってくれ。あー、おじさん大技使って疲れた、帰ります。いや帰ってんじゃねえよ。お疲れした。いやお疲れしたじゃなくて、さっさとダウン。死ぬ、マジで死ぬって。とりあえず起き上がったら回復を。いけっす。はぁ、本当に死ぬって、マジで死ぬって。おい誰でもいいからだ。やめていいかこのゲーム。ダメだと思う。て厳しいなお前。水ブレスのガードめくり、多段判定、怪鈍化によるモーション速度の変化。俺が苦手とする要素を爪に詰めまくった相手だったぞ。でもこれで怪異化した充血をゲットできたから、怪異スロットの拡張ができるね。これであらかじめ作っておいた攻撃力強化レベル2をスロットにぶち込めば、攻撃力プラス10に強化できたぞ。おお、モンハンってこういう細かい強化が後半に響いてきたりするからね。これは大きな一歩ですよ。間違いないな。で、この後どうするか決まってたりするの？あ、今度は通撃銃を作るために、ナルガクルガを狩るぞ。これは上位のやつかな？そうだ。本日出勤。今度こそ円髄を落としてくれるとありがたいんだが。あれそういえば前回もナルガと戦ってたよね。その時に落ちなかったの？その時にも落ちなかったな。んーも？実はナルガクルガと戦うのこれで5回目なんだよ。それだけ戦ってもあら1個も円髄落としてないの？落ち着けよ。こいつの円髄はディアブロスと違って、だいぶ確率が低く設定されてるみたいなんだ。あ、そうなの？言っても本体剥ぎ取り 7%、尻尾の剥ぎ取り 72% あるらしいんだが、ブブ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 。いやディアの円髄とほとんど変わんないじゃん。まあ弱点特攻って最強の火力スキルだし、うまないたくないと思うけど。というか弱点特攻以外で、まともな火力スキルがガチで思い浮かばねえんだよな。うろこばっかりじゃん。よし切り替えて次行くぞ。少しでも確率を上げるために尻尾だけは絶対に破壊する。いいぞ。よし、ここまで勝ってればさすが 22% くらい引けてもいいんじゃないか。こっちせー。いや、ここで来るならリオレウス出ててくれよ。まあまだ本体ハゲ取りがあるし。いやまだ大丈夫だ。俺の精神力なめんなよ。回連星しまくってた頃思い出。こっちせー。来ない来ない来ない。まあ所詮は確率だからな。こっちせー。は？
いや、積み始めてからもう30分近く経ってるんだけど。よしこないな次。来ない。到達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 。